今回は第三分野保険の保険証券の読み取りの論点について学習していきたいと思います。保険証券を見て、どのような場合にいくらの保険金が支払われるのかということを読み取ることができる力は FP の大事な能力です。そこで今回は保険証券の例を使って第三分野保険の保険証券の読み取り方を理解していただきたいと思います。例えばテキストや画面のような保険証券があった場合、入院したり手術をしたり死亡した場合にお金が支払われることがわかります。ですから、この保険の被保険者がもし初めて癌にかかって70日間入院して40万円の手術給付金を受け取ることができる手術を1回受けたとすると、入院給付金が60日分30万円、手術給付金が40万円、死亡給付金は支払われませんので合計70万円が支払われると読み取ることができます。入院給付金に支払い限度がある点を見落とさないように気をつけてください。で、また、テキストの次のページや画面のような保険証券があった場合、癌によって一定の出来事が起こったり死亡した場合にお金が支払われることがわかります。ですから、この保険の被保険者がもし初めて癌にかかって70日間入院して手術を1回受けたとすると、癌診断給付金が100万円、癌入院給付金が70日分70万円、癌手術給付金が20万円、死亡給付金は支払われませんので、合計190万円が支払われると読み取ることができます。注意点や解き方は生命保険の保険証券の読み取りと同じです。何回か過去問や練習問題を解いてみて、保険証券をきちんと読み取ることができるようになってください。それでは今回はここで終わります。ありがとうございました。